コロ秋発表。大谷選手の寄付に難癖。ネット民の怒り爆発。能登半島地震を受け、大谷翔平選手が個人として1、5億円を寄付したことに、多くの人々から称賛の声が上がりました。しかし一方で、煉獄コロ秋氏が最低でも10億寄付しろと SNS で発言し、批判が殺到。他人の善意に口出しする資格があるのか、まず自分が寄付してから言え、などのコメントが相次ぎ、炎上状態に。コロ秋氏の発言に対しては迷惑系 YouTuber としての行動や過去の問題行動も再び注目され、非難の的に、寄付は金額ではなく気持ちという声も多く、大谷選手の行動がいかに尊敬に値するかが際立つ結果となりました。